ここはもう9回目になりましてですね、まあネタ切れしたらなんなんですけどちょっともういわゆる原爆講話としてネタが消えたので、まあ現在日本の核政策がですね、なかなか核なき世界を目指すということは岸田首相もたびたびおっしゃってて、この前の G7 のサミットでもですね、バイデンさんのほか核兵器国の首脳も含めてですね、核なき世界は目指すということは一応皆さん同意されたというようなことでですね、ただ現在の核情勢がですね、安全保障の、まあ、混沌とした状況、国際安全保障の混沌とした状況に考えると、まあ、核兵器がやっぱりどうしても必要で、それによる抑止ですね、によって、今世界は平和とは申し上げませんけど、安全が保たれているという、ことを広島ビジョンの中でですね述べておりましたですね。たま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 じゃなくて、わざわざカナダからサーロー節子さんが広島にお見えになってて、被爆地の広島でですね、自分が被爆した広島で、どういう G7 の結論になるのかというのを非常に、期待して来られたと思うんですけども、その直後の記者会見では相当怒っておられたですね。広島の名前を使ってですね、G7 をやって、その挙句に核兵器が必要だなんていう、広島ビジョンで終わったんだよ。これは怒る以外に何もないというような話でしたんですけども、大体被爆者団体なんかもそういう判断が多かったですね。まあ私も大体そういうふうに思ってますけども、まあそれでですね、日本の核政策というのもこの5年からまあ6、7年ですね、核禁条約ができてからですね、核禁条約には署名しないと、参加しないということを表明してずっと現在も続いてて、今度の広島ビジョンにも核兵器禁止条約のことは一言たりとも触れられておりませんですね。まあそういう状況で、日本の政府は核の傘の下にあるというこの核政策をアメリカの核政策と連動する形で、今ずっと続けていると。なかなかそこに一つの、転換点というのを見出しきれないというのが今の状況であります。で、我々被爆者団体は8月の9日には2回目になる首相との何て言いますかね、懇談会というのがありましてですね、もうすでに被爆者4団体がまとめた要望書というのを政府に出しておりますけれども、その回答をいただくということで、その中でもこの核抑止に依存する日本の核政策を変えてほしいということを繰り返し述べてきたんですけど、今年もまたそれを述べていて、まあ、返事は同じ返事が返ってくるんじゃないかなと思ってるんですけどですね、まあ、そういう中で日本政府はですね、最初の核禁条約ができた時に、日本政府は国連総会でもですね、日本はこれには参加しないということを述べて、高見沢という軍縮大使がですね、それを述べただけで退場していったという歴史的な場面があったんですけどもですね、それからずっと時間が経ちましてですね、なぜ日本がその核禁条約に参加しないのかということで、今述べましたような核兵器の必要性というんですかね、今の国際安全保障の破綻した状況においてはですね、核戦争の防止というのはやっぱり核兵器に依存する以外ないということであるということは繰り返し述べられてきたわけですね。まあそこでですね、日本政府はどう思ったのか知りませんけども、その時の外務大臣が
今の首相の岸田さんだったんですね。岸田さんが何を言い出したかというと、日本はですね、核禁条約側のですね、まあ、あの核廃絶を主張する国々と核兵器国、あるいは核の核兵器国の同盟国ですね、そういうものの、まあ、間に立ってというか、橋渡しをですね、するとおっしゃったんですね。その橋渡しをどういうふうにするかということについて、賢人会議というのを発足させてですね、実際に議論してもらうということをおっしゃったわけです。まあ、ここに今示しているのが賢人会議のメンバーなんですけども、広島と長崎からもですね、広島は下から3番目の小溝さんですね、前の広島の理事長ですね、平和記念館の、それから長崎から私が選ばれてて、あと日本のですね、本当の核の専門家といいますか、あるいは最近の AI とかいろんな近代化のところのプロですね、節子は青木と書いてある慶応大学の青木教授ですね、それから正彦は佐田と書いてある京都大学の教授ですね、それから昇山口さんというのは、これは今は笹川財団のですね、方にバイスプレジデントですから副会長でおられるという元自衛隊のパイロット出身のですね、陸将です。それから右側がですね、外務省が選んだ LWS と縦に書いてあるのがニュークレオウェポンステートですね、そこから1、2、3、4、5人ですね、選ばれている人たちがいます。それから NNWS はノンニュークレオウェポンですね、オーストラリア、それからドイツですね、それからカナダ、エジプト、ニュージーランドというところから、これだけ5人の方が選ばれてて、まあ、それぞれそうそうたる経歴の持ち主ですね。皆様ご存知の一人はアンジェラ・ケインさんで、前の今中満さんが国連の方に安全保障関係のトップにおられますけど、そのずっと一つ前ですかねの方ですね。それからタリック・ラオさんなんていうのは IAEA の本当のエキスパートですね。この人がこのメンバーの中では一番核問題については本当のエキスパートだったと思います。それから右側の一番上のアメリカのですね、お二人はまあある意味では保守系の論客ということになりますけども、パーコビッチさんという二人の方は当時はパーコビッチさんはニューヨークのあれだったですね、方で、民間財団のトップにおられた方ですね。でリントン・ブロックスさんというのが皆さんご存じないと思うんですけど、これはある時期アメリカ大統領の下でですね、アメリカの国家としてのナショナルニュークリアセキュリティアドミニストレーションのトップにおられた方ですね、政治家というか官僚としては最もハイレベルにあった方ですね。それからロシアのアントン・クロプコフさんというのはレクナの方のいろんな会議にも時々出てこられる方ですね、ロシアの安全保障のほぼトップにおられる、いわゆる政策専門家ですね。シェンデン・リーさんは北京の上海の教授ですけども、復旦大学の教授ですけども、そういう方も入られてですね、ブルノ・テッドレイスという人はやっぱり核兵器国のフランスのですね、ストラテジックリサーチですから戦略政策の副議長を務めておられて、まあ、こういう核兵器国の人たちと非核兵器国の人たちを混ぜてですね、そこに日本の委員が
この日本の委員がどの人がどういう考え方があるというのは申し訳ありませんけども、それぞれですね、考え方があって、まあ、私なんかはもう一貫して核なき世界、核廃絶、それから、核抑止論の克服とかですね、そういうことばっかりこの会議では述べさせてもらっておりました。まあ、小溝さんは首長会議ですね、国際平和首長会議の事務局長もされてましたので、そちらの主張をですね、どんどんされるというようなことがありました。まあ、そういう会議がですね、委員会の会議が都合8回ぐらいありましてですね、最後に、議長のレポートというのが出ました。議長のレポートというのがですね、これ2年間かかってここに到達したんですけども、まず 1って書いてあるところをご覧ください。核軍縮を取り巻く現下の状況ですね、もう6年ぐらい前になるわけですけども、令和5年前になるわけですけども、令和元年の段階ですね、米ロ間の核分離管理体制が既存されていると現在はですね、まあ、破綻という言葉は使ってないですけど、既存されている、それから中国を含めて大国間の核軍縮における競争があると、それから地域の安全保障より核産業の懸念が増大してきていると。まあ、その後ウクライナ、ロシアのウクライナ侵攻が起こってきますから、まあ、そういうものを知った上で後からこういう政府のまとめ方を見ると、まあ、ある意味的確にまとめていたという感じはいたしますけどもね。NPT 体制が直面する諸課題があって、この後に行われる去年のですね、NPT の再検討会議は最終案が、まあ、採択できなかったということになっていくわけですね。それから核軍縮をめぐる立場の隔たりなどがやっぱり、で状況は悪化しつつあるということで、まあ、全般的に核軍縮が後退しつつあるというようなことで、その中でこの賢人会議は、最初の賢人会議は議論が進みました。で現在は去年に発足した2つ目の第2次の賢人会議が行われてまして、一部の委員は残ってますけども、新しい委員が後でご紹介しますように入ってですね、議論が進んでいるようです。まだ中身は公表が十分されてませんので、今日は新しいことを申し上げることはできないんですけども、同じ問題、ここで第1回目で協議したようなことが依然として、続けて議論されているんじゃないかなと思います。で困難な問題が6つあるんだというのが、この議長レポートの骨子です。自衛権の関係ですね。でこれはですね、皆さんご存知でしょうかね、1996年にハーグの司法裁判所でですね、核兵器は原則としてその非人道兵器だと、ただし、一つのある国がですね、存立を脅かされるというかですね、危機に瀕した場合ですね、核兵器を使用してですね、それを予防するとかですね、あるいはそれに対抗するとかいうようなことは許されるかと、違法かどうかということで、この一点についてですね、この司法裁判所は判断できないというようなことをおっしゃったわけですね。それから2番目がですね、核兵器の役割とは一体どういうものかということですね。核兵器の唯一の役割は他の核兵器の抑止であるべきかというテーマで相当議論がありました。それから3番目に国際人道法の関係、理論上ですね、それに対する核兵器の威嚇及び使用が正当であると考えうる脅威が存在する場合にですね、核兵器の使用が国際人道法に適合する可能性はあるか、これなかなかすんなり頭に入ってくる日本語じゃないんですよね。皆さん、入ってきました。僕はもう最初読んだ時から
まあ、理解できなくてですね核兵器の使用が国際人道法に適合するということをですね、一生懸命考えている人がいるんですよね。やっぱりこの委員の中にもいるんですね。だから自分の国の核兵器国はですよ、自分の国の国民の命を守り保障するために核兵器を保持して、常に核いくつかの核兵器国と対峙しているという状況が続いているわけですよね。その時に彼らはいざとなったら核兵器をぶっ放すぞという覚悟をしているんだろうと思うんですけども、それをですね、やっぱりそれはやっぱり人道法に適合しているんだと考えている節がちょっとあるような気がするんですよね。そして、核兵器は非人道兵器だから、じゃあ核兵器はなくしましょうというふうにすんなりいかないのが現在の状況なわけでですね、日本政府もそうでして、ここに今世界の、まあ、一番大きなジレンマがあるわけですね。それから4番目に核のリスクの低減と信頼醸成措置、まあ、ここら辺は具体的にですね、徐々に徐々に核兵器の持つ役割をですね、減らしながら核のリスク、核戦争のリスクも含めて、いかに、どういうリスクがあるかということを特定してですね、低減するためにはどういうことができるかとかですね、例えば核保有国によってどういう透明性の措置が取られたらいいのかとかですね、それから核軍縮のための信頼醸成につながる安全保障環境の改善です。これは一番大事なところなんですよね。要するに今のウクライナ戦争もまさにここで信頼がなくなっちゃって破綻して起こってきているわけですからですね、我々はロシアのウクライナ侵攻の数年前にこういう議論をこの賢人会議ではしておったと思います。それから5番目に国際的な安全保障を損なわない核軍縮のプロセスというのは、どういうものがあり得るかというですね、これ徐々に徐々に核軍縮を進めていって、最終的にはステップバイステップですね、最終的にはあるベンチマークのところで、最小限のところまで来たというふうに判断できるようなですね、そういうことも大阪にこの当時議論されておりました。まあそういうものがベンチマークあるかということをこの委員会でもある程度議論いたしました。しかしここはなかなか明確なものが出てきませんでしたですね。そして、非核戦力はどの程度核抑止力の代替となり得るからね、通常兵器ですね、非核戦力、まあそれもここは明確にまだできていないと思います。それから NPT 外の核保有国ですね、これは北朝鮮とかですね、イスラエルとかですね、インドパキスタンのことなんですけども、まあ、こういうものを核兵器国同士の核軍縮の議論やプロセスにいかに関与させていくかということが非常に重要ですけども、ここまで議論は行く余裕がありませんでしたね。核兵器国のない世界の維持、6番目、核兵器の廃絶後に国際社会の平和と安泰をいかに維持するかですね、これは核兵器がなくなったということを、まあ、一応想定してですね、核兵器のない世界における監視検証はいかに機能するかですね、核兵器に対するもうどこでも核兵器は廃棄したと全部言ったから本当になくなっているとは簡単には言えないわけですよね。どこかが隠し持っているとかですね、隠し持っている国が先駆けて使ったらもうどうにもならんわけですからですね、まあ、そういう検証の問題がいっぱいあるということですね。専門家に言わせるともうこういう問題がもういっぱいあるということですね。まあ僕なんかはもう素人に近い立場でこういう議論を聞いてますと、いやー核兵器はこれは相当ものすごいプロセスを取りながら減らしながら本当に核のない、状況まで到達できるんだろうかというふうに毎回議論しながら暗淡たる気持ちになる。
まあ、そこでですね、先ほどのアメリカの何人かの方も含めてですね、個人の名前をもう言わないで、議論するという、あるいは報告するという義務がこの委員会はありますのでですね、チャタムハウス方式ということで言いませんけども、この核抑止のですね、効用について国家間には相当根本的な相違があると、この相違を受け入れた上でですね、いろいろ調整していく必要があるという、これもちょっと抽象的な言葉で分かりづらいところなんですけども、アメリカのある方は核抑止政策をアメリカとってますよね。でこれがもう安定を促進するということで、アメリカは核政策を続けているわけですけども、長期的な安全保障には危険になる場合があるだろうということを、まあ、アメリカの方が初めて言われましてですね、この時はこれをめぐって相当長いですね、ディスカッションが委員の間でありました。核抑止の安定を促進する、核抑止は安定を促進する場合ですね、いわゆる世界の安全保障の安定をですね、促進しているということを信じながら、核兵器国、核保有国は核保有政策を維持していると、しかしそれを長期に維持しているその安全保障には危険が伴っているということをおっしゃいました。したがってこの危険をいかにして、減らす、あるいはなくすというようなことで、全ての国はより良い解決策を追求しなければならないというのが、この時のここの部分でのセッションの結論でしたですね。そして核戦争には勝者はなく使われてはならない、戦われてはならないということがこの頃しきりに言われてまして、今年の1月3日のですね、核保有国5カ国の共同声明でもこれは使われてますね。でこれは中国が中心になってまとめたと、今年の1月3日でしたかね、発表されたものでは、やっぱり核戦争には勝者はなく使われては戦われてはならないということは、P5 と言われる5大国の間ではコンセンサスになっているんですけども、まあ、それが1月3日です。で2月の24日にはロシアの侵攻が始まったわけですね。まあそういうところで、議論には礼節を取り戻すことが非常に重要だと、礼節なしの協力はありえないと、まあ、こういうですね、国際政治の中でですね、礼節という言葉が出てきたんで僕はびっくりしたんですけども、まあお互いに礼節を尽くして信頼醸成を向上させていくということが大事だという、この安全保障と軍縮にあるこの困難な問題を解決していくには、まずはこれがないとどうしようもないということですね。まあ、そういう意味ではこの考え方はよく理解できました。それから核戦争を遂行するドクトリンを控えるということですね。よく核政策の見直しというのをアメリカもロシアもずっとやってますけどもですね、それをオープンにしている場合もあります。中国なんかはなかなかこれドクトリンをオープンにしませんですね。まあ、そういう意味で少なくとも核戦争を有効に遂行するというようなドクトリンをですね、もう控えましょうという議論がここで必要だということですね。それから核兵器使用の脅威による威圧的行動、これがまさに今のウクライナで起こっていることなわけですね。ベラルーシの方にロシアの核を今移してますよね。まあそういうことに言われている控えるところじゃなくてこれを利用しているわけですね。そして日本のような橋渡しを一応表明している国は誠実な対話のための場を立ち上げる、
これがですね、どういう対話の場を立ち上げれば、いろんな議論ができるのかということで、後でちょっと私の個人的な考え、この県人会議でも何回も発表した考え方をお話します。それから、効果的なベンチマーク、核兵器をずっと今の1万何千発を減らしていってですね、数千発までいって、さらに千発を切って数百発というようなどこまでずっと減らしていく、そのベンチマークというのがミニマイゼーションポイントというのが専門家の間では想定されているわけですね。それをその核軍縮の実際の国際的な合意したプロセスで、枠組みとして創出していく必要があるだろうということですね。それから2番目に、以下の困難な問題のアジェンダを作ってですね、全ての国の共通基盤を作るということですね。そこでですね、一番難しい問題として、長時間議論が延々と続いた問題がこれですね。先ほどすでに述べてるんですけども、一つのある国がですね、まあ、核兵器保有国と考えていいと思うんですけども、が非常に敵国からおそらく攻撃の、なんて言いますかね、圧迫を受けて自衛権を行使しないと気球存亡を乗り越えられないということですね。この時に限定的な核の威嚇とかですね、核使用を予測してですね、国際人道法、あるいは核爆発の人道的結末とかですね、あるいは文民非戦闘員、あるいは環境の保護を考慮しながら、この問題を自衛権の問題としてですね、まあ簡単に言うと容認していいかと、やっぱり容認できないとするか、このところにこう境目があるわけですよね、岐路がですね。だから2番目に、国際の平和と安全を保持しつつ、核なき世界の実現にあたって人間の安全保障を担保すると、まあ、これはきれいな言葉でですね、すんなり頭に入ってくる言葉ですけども、今度の広島サミットでも G7 サミットでも、この核なき世界を理想とするという G7 の首脳の合意がですね、発表されたわけですね。だけど核なき世界というと、定義も、核はないという定義は含まれるでしょうけど、よくわからない部分がありますよね。人間の安全保障、これは国連を中心に盛んに議論されている問題で、一人一人の安全保障を大事にするという考え方ですね。まあ国を単位とする考え方とはちょっと違って、世界の全ての人の安全保障を保持する、そこに到達をしなければならないということだと思うんですね。でそれはしかし非常に困難な問題が横たわっているわけですよね。一方で核兵器国は核を必要として、日本も含めて核の政策を続けていると。しかし遠い将来は核なき世界を理想とするということになると、じゃあその間にで何をするんですかということを、中学生とか高校生がこういう議論を聞くと質問すると思うんですよね。我々も質問したい。3番目に、核軍縮が直面している究極のジレンマの解決を追求すると。すなわち、全ての国の安全を保障するということですね。それをしながら、例えば NPT という今、レジームの下でのいろんな義務の遵守とですね、敵時の強制を両立させることができるかという、これが困難な問題のですね、もう一つの非常に、まあ、究極的な困難さというかですね、人類は本当にこれを克服できるだろうかというんで、非常に困難な問題がゴロゴロあるわけですね。まあ安倍政権の時からいろんな問題が議論されてきて、その当時岸田外務大臣が発足させた
あのこの県人会議では核軍縮に伴う困難な問題にはこのくらいの問題があるんだよということを県人会議では相当深く、議論したわけです。まあ、この中でも一番トップとトップレベルの重要なことは本当に我々人類はですね、核抑止なしの安全保障をですね、達成できるんだろうか。北朝鮮の核の脅威とか中国も核兵器を増加させながら日本に対する、まあ、脅威を与えているわけですね。遠くロシアからも脅威を与えている可能性がある、まあ、そういうものに直面しながら岸田首相はいろんなことを考えていると思うんですね。でだからどういうプロセスをたどりながらいくかということについては彼もまだ具体的な案というのはあるいはあの自分の側近の人たちとの間であるいは外務省との間でですねそういうものを確立しているふうには全く見えませんですね。全く見えませんですね。そういう状況で、次のステージに入っていくわけですけども、もうすでにここのところはいろいろ述べましたのでですね、この時は2020年の NPT 運用検討会議ですね、ニューヨークであるですね、それに対する準備をこういうふうにしましょうということですね。それから2020年から次の2025年後のところですけども実施する行動としてはどういうものがあると、まあ、外務省レベルではこういうふうな整理の仕方をするんだなと思ってよくあの参考になるなと思って見てるんですけどもですね、こういうのをあの核問題の専門の官僚の人たちは、毎日日々考えてるんだろうと思うんですね。まあ、それでですね、私がこの最初の県人会議で時々発言していたのはやっぱりですねこの日本が橋渡しをするんだということを外務大臣が発表して県人会を発足させてですね議論を始めた以上はですね、日本独自の会議というのを持つべきじゃないかと言ったんですね。それはNPT 運用会議は5年に1回ありますからですね、その間には第1回第2回の準備会議があります。今度の7月に来たる7月には次の2026年の NPT 運用会議の第1回の準備会議がもう控えているわけですよね。国際の核軍縮のプロセスというのはそういうふうにしてどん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 進んでいくんですけども、今はその方向性が逆行しているという最大の問題があるわけですね。で日本独自にですね2番目ですが国際フォーラムを開催してですね、国際フォーラムを開催して、まあそのためには広島長崎で開催するのが最適だろうと、でアプローチの異なるグループを招いてですね、まあある意味ではこの県人会議のメンバーをずっと見たらいろんな違った国が入ってきてるわけですよね。そういうものが入った核兵国、非核兵国の代表、政府代表ですね、NGO とか市民会議の方ですね、市民、そういうところとかミックスした国際フォーラムをですね、開くと、これをトラック 1.5 会議というふうに外交関係の人たちは呼んでるみたいですけども、トラック 1.5、 トラック 1.0 というのは政府間の会議ですね、トラック 1.5 はそこに民間も入ってくるということです。まあ、そこでいろんな議論をしていくということですね。で、できたら橋渡し役、日本のような橋渡し役を目指すような国がいくつかあると思うんですよね。まあ、そういうものとタイアップしてですね、そういうことをやっていくと。でもう一つはやっぱり NPT と今出来上がりつつある TPNW という核禁条約ですね、この2つの国際条約が出てきてこの間で、全く今は何て言いますかね、
一緒に投票する場っていうのはないわけですよね。もちろんその参加している国は NPT の方がはるかに多い、180カ国ぐらいですかね。それから TPNW の方はまだまだ少なくて、今から増やしていってる段階ですよね。まあそういう、もちろん TPNW の方は各非核兵器国がほとんどですね、ほとんどです、全てだと思います。 NPT の方は2つあるわけですね、核兵器国と非核兵器国と。まあそういうところの会議をですね、もう少し注意を絞ってですね、例えばあの NPT の会議の中に TPNW の会議を部分的に招聘して同じ場で議論するとかですね、逆の場合もあっていいと思うんですけどですね、TPNW の会議に NPT の核兵器国を含む人たちも来て、議論するとかですね、まあ、そういうことがもし荒唐無稽な案のように見えますけども、実際やる意思を持てばやれるんじゃないかなと思うんですよね。そこで、もし議論ができれば総合保険的なですね体制が目指されるんじゃないかなと思うわけです。まあこれは私の考えなんですけどね。そこでですね、この TPNW と NPT の一番の違いは何かしたら、核兵器を禁止するのが TPNW ですからですね。ね、NPT にはそれがないということですよね。しかし NPT も将来は第6条で核のない世界を全ての加盟国が目指す義務があるんだということを言ってるわけですから、そこにまあ簡単に言えば TPNW の考え方をカパンと入れれば完成した条約になるんじゃないかなと。まあ、外交の専門家でもないしですね、まあ、一回 その市民活動家としてこういう突拍子もない考え方を表明すると、まあ、それもある意味ではいい議論になっていくんじゃないかなと思うんですね。それではですね、今のところが前半のお話ですね。次に時間が時が過ぎましてですね、次の段階としては岸田首相が首相になってからですね、新たな賢人会議を設立しました。それをまずご紹介しますと、核兵器のない世界のための国際賢人会第1回会合の時に、岸田内閣総理大臣が挨拶したことですね。皆さんプリントしてますので、そちらを見ながらでも結構ですので、ちょっと聞いてください。まあ、核兵器のない世界に向けた国際賢人会大会会議のためにお集めいただき感謝しますということから始まるんですけどもね、これを広島でやったんですね。で、たとえ困難であっても核兵器のない世界への道のりを歩まなければなりませんと。これは広島長崎のみならずですね、唯一の戦争被爆国たる日本の、そして来年5月にここよ広島で開催される G7 サミットで議長を務めるにあたっての私の、そして日本の強い思いですということを言われましたですね。そういう、それから冷戦期は終わりを迎えて、私たちは今歴史の岐路に立っていますと。世界の安全保障環境は一層厳しさを増しており、核兵器使用の脅威は冷戦下の最盛期以来かつてないほど高まっています。で、この時はすでにロシアによるウクライナ侵攻における核の脅威はこれは断じて受け入れられませんと。ましてやその使用は決してあってはなりませんと。また北朝鮮が再度核実験などを行う可能性も指摘されています。核軍縮をめぐる
厳しい現実の壁は依然として、いやそれどころか以前にも増して、さらに高く大きく我々の前に立ち戦っています。国際安全保障環境の複雑化やですね、新興技術の急速な進展と相まって、このテーマをめぐる立場や考えの方の分断はますます顕著になっております。私は総理就任後もこのような厳しい現実の中でですね、核軍縮のための国際的な機運を今一度高めるための取り組みを続けてきました。本年8月には NPT の維持強化が唯一の現実的な道筋であるとの信念のもと、日本の総理としては初めて運用検討会議に出席して広島アクションプランを訴えました。スラオビナニ議長の懸命な采配にもかかわらず、会議は残念ながら我々が望んだ成果は最終物の再投票ができなかったということですね。締約国の真剣な議論を経て作成された最終文書が採択されなかったということですね。しかしこの最終文書そのものはですね、今後のですね、国際社会が核軍縮を進めて陸上で土台の一つになると、こういう最終文書というのはそれでもう終わりになるんじゃなくて、次の準備会議でも継続的に議論されていくことになるのが NPT 級の会議の特徴だと言われております。我々はここで立ち進むことは許されませんと。で、私がかつて外務大臣時代に先ほどから説明してまいりました核軍縮の実質的な進展のための賢人会議を開催してですね、核軍縮を実現する上で直視すべき課題の抽出、その解決に向けての各国政府市民が取るべき措置、そしてこれも出てくるんですよね、礼節を持った議論の重要性などについて貴重な提言をいただいておりますと。この度2回目のこの国際賢人会議は、厳しさを増す昨今の状況の中にあってもですね、理想に向かって進むことができる強固な基盤を今一度打ち立てることができるよう、長年の経験の重責に裏打ちされた深い洞察と大きな影響力を持つ世界の政治同士の協力を得ています。で、この開会式の時にはオバマ大統領もですね、ビデオメッセージを寄せています。で、多くのリーダーからビデオメッセージが寄せられましたと、心から感謝いたします。この度の国際賢人会議は厳しさを増す昨今の状況の中にあっても、理想に向かって進むことができる強固な、また核軍縮分野において深い造形や未来を見通す英知と持ち上げているわけですよね、賢人をですね、強い情熱を持って取り組んでおられる15名の皆さんに参加していただきましたと。それから自由で貴様ない議論をもっと期待したいと思いますということを述べております。これは当日編の挨拶だと思いますけどね、第1回会合はですね、核兵器のない世界に向けた国際的な機能を高めて、理想に向かい対話の努力を積み重ねていく上での重要な一歩となることを切に願っていますと。あと省略しますけども、まだ橋渡しをしようと思っておりますね、岸田さんですねそれでですね、どういう人たちがここでですね、第2次のメンバーになられたかというのは、そこにプリントアウトしているかもしれませんけど、こちらにも示したいと思いますね。座長はですね、第1回目の賢人会議からエコスベリで、この白石高橋先生ですね、熊本県立大学の理事長です。元アメリカのスタンフォード、あそこはコーネル大学のですね、いわゆる
経済安全保障の専門家で、もう英語が全く流暢な方です。そしてアンゲラ・ケインさんとかですね、それから一番下のブルノ・ペルトレさんですね、フランス、それからアントン・プロクコフですね、が留任しています。ここでですね、秋山信正さんが入ってきてるんですけど、この人は前回の展示会の途中からも入ってこられた方なんですけど、人志橋大学の国際公共大学院院長の方です。この人が今我が文史学会の会長ですかね。変わられました、この人が入ってきてるんですね。でこの人がですね、面白い本を書いてるんですよね、最近ですね。核の復権とかいうようなタイトルの非常に熱い本なんですけどね、連盟でですね、今ウクライナのいろんなあれでテレビでかなり出てくる防衛省のですね、なんて言うのかな、この人は高橋さんですね、非常に辛口の明確な解説をやっている方と2人でですね、今は核兵器がですね復権しつつある時代というような、ちょっとするような本を出しておりますね。そういう方がこの委員をですね選ぶときに、かなり彼が力を発揮したということを聞いてましてですね、いささかちょっとびっくりしてるんですけどですね、第1回の賢人会議とは随分趣が変わってきてましてですね、高見沢さんというのは、これは国連の総会で日本が参加しないと言って退席した時の軍縮大使ですよね。まあそういう意味ではいろんなかなり核兵器の容認論者が人数が増えてきてるんじゃないかなという感じがいたしますね。まあそれはさておいて、この今日の本題なんですけども、この2026年のですね、NPT 再検討会議がニューヨークで、今から予定されるわけですけども、皆さんそれを出していただいて、見ていただきたいと思うんですけども、この核不拡散レジウムの重大な危機が今あるというですね。そして、右側に規範の強化拡大ということが書いてあります。それから次の2には具体的な施策の実施を議論してほしいと、これ外務省が議論するわけですよね。こういうのをね、賢人会議に議論してほしいということですね。それから3番目に NPT 運用検討プロセスの再活性化ですね、これはこの前の会議は、残念ながらロシアの反対で最終文書が採択できなかったわけですけどもですね、これを今後どうやって再活性化していくかですね、強化、あるいは強化していくかですね、を議論してほしいということをそこにまとめているわけですね。あとでまたちょっとこっちに戻ってきますけど、この時のですね、岸田文雄総理大臣の核兵器のない世界に向けた国際賢人会議は、この IGEP と略で呼びます、 IGEP ですね、これ今年の4月4、5日東京で第2回目の会合をしたわけですね。でこの会議はですね、
G7 よりも早かったわけですけどですね、もちろん核兵器国と非核兵器国の双方からの参加者がそれぞれの国の立場を超えて知恵を出し合い、また各国の現職元職の政治リーダーの関与も得て、核兵器のない世界の実現に向けた具体的な道筋について自由活発な議論を行う場として岸田文雄総理大臣が立ち上げを表明したものであり、あると。それから IGP のこの委員は個人的な立場で議論に参加して、特定の国を組織、国を代表しているものではありませんと。で、IGEP の役割はですね、国連および2026年の第11回核兵器不拡散条約運用検討会議ですね、ニューヨークで行います。すべての締約国の検討材料として、現在の厳しい国際安全保障環境に対処しつつ、核兵器のない世界を実現するための現実的かつ実践的なロードマップを提案することであると。もう書いてあるんですね。ここが一番肝心のところでですね、この前の G7 の広島ビジョンには、こういうことが一切ないわけです。で、それは岸田さんの頭の中では、これは賢人会議で今やってもらってますよというようなことだろうと思うんですよね。で、そこから何らかの新しい、案が出てくるかどうかですね。私がメンバーであった第1回の賢人会議では、困難な問題が6つあるということを羅列したところで止まってましたので、できたらそれを突破していただきたいと。私自身は、この賢人会議に期待してるんですけども、そこに、これだけのメンバーが入ってきたわけですね。まあ、それで私はですね、この前この第2回の、なんて言いますかね、会議が行われた時に、NGO の代表として4人選ばれましてですね、広島の会、この賢人会議の会場の地下の別の会議場で賢人会議の人たち全員とですね、 NGO と会って意見交換をするということでありましたのでですね、私は第一回の時に経験したその核抑止論をですね、やっぱり克服するのにどうすべきかということをぜひ議論してほしいという話をさせていただきました。まあ、その時にどなたか委員が答えてくれるかなと思ったんですけど、誰も答えてくれませんでした残念ながらですね、おそらく今議論してるんじゃないかなと思いますけど、あるいはしてないかもしれません。少し核兵器がですね、どうしても必要だと考える人の方がこれは過半数超えてるなと僕は思ったもんですからね、わざわざそれを強調していったんですけどですね、案の定それに対する、いや、自分はこういうふうに、核抑止論を超えていく方法があると思っているとか、そういうことを答えてほしかったんですけども、それはありませんでした。ということでですね、これで今日の話は大体全て終わってるんですけども、やっぱり岸田さんといいですね、 G7 の議長さんといいですね、その具体的なことを今後どういうプロセスをとって核のない世界を目指していくかということを、まあ、言えないというかな、そういう状況にあるわけですよね。そういう中でですね、一体どうやったらそういう議論が進んでいくのかですね、ということをこの賢人会議でやってほしいんだけども、やっぱり プラス 1.5 と言いますかですね、先ほど言いましたような民間も NGO も入ってですね、忌憚のない意見を言い合うということが非常に大事じゃないかなと。どこも殻にこもってですね、全然その
自分の核政策をオープンにしないでですね、じっと対峙していくような形ではおそらくですね、人類はこの今の核の異常な情勢をですね克服できないんじゃないかなと思うんですよね。そういう意味で賢人会議は私もメンバーだったので分かりますけども、政府に対しての影響力を持ってますのでですね、ぜひそういうところまで踏み込んでですね、委員も3名か4名の方は留任されている方もおられますけど、から議論は分かっておられると思いますのでね、特に座長の白石さんなんか分かっていると思うんで、やっぱりどうやって核の最も重要な役割といわれる核抑止論をですね克服して、実際に核兵器を減らすことができる時代に人類を導いていくということになるかを議論していただければと思っておりまして、まあそういうところが一般の皆さんにはなかなかこういう議論が行われているというのは多分新聞報道でもあまり十分報道されてませんし、見えてこないんじゃないかなと思うんですよね。で、実際はそういうところでいろんな議論が起こっているということでご紹介いたしました。以上で今日の講話部分を終わりまして、いろんなご意見ご質問があればここからもう少し議論してみたいと思います。以上です。どうぞ。から挙手でご質問があればどうぞ。はい、はい、どうぞ。全体の話をですね、全体の話をこう、全体の話をこう、こう聞かせてもらったわけなんですが、最初のですね、NPT のね、6つの問題、ここにやっぱり集約されるような、戻ってくるんじゃないかなというような気がしますですね。で、だから、その6つの問題点をですね、どうやっていくかということなんだろうと思います。で、まあ、こういうと身も蓋もないんですが、例えば、フランス革命でね、自由平等友愛、これは博愛とも言いますけども、それを言うわけだけれども、それを実現していく構造がないわけですね、ある意味ね。だからスローガンで終わってしまう。今は、まずスローガンを明確にしたと、でいうことだろうと思いますね。で、それから友永先生がおっしゃったように、何が正論なのということをきちんと明確に提示してるんです。これが正論じゃないのかと。で、現実は今どこがずれてるんじゃないかと。そういう物差しを作るということがやっぱり一つ重要なのかもしれない。そのまあ、今はロシアがね、ウクライナに侵攻して2年目を過ぎているところですけどね。しかも核での威嚇を時々やりながら、ベラルーシにも核を配備したりとかですね。で、そういうことが現実に起こりながら言ってる時に、核軍縮をもう一回活性化してですね、アンテカンというようなことをやるんだから非常に難しいですよね。だけども、アメリカとロシアがですね、 2,3 日前ですかね、新スタート条約をどうするかということをね、期限が切れそうになってきてるんで、ね、どうしようかということで話し合ってるんですよね、アメリカ政府と担当者同士ですね。まあ、これは僕も、すごいことやなと思ってちょっと注目したんですけどね、鈴木先生そうですよね。今の運用について、それは守ると、それに資源、今の上限下限かは守るということを確認したということで、それを次の交渉についてまで喋ってるのかちょっとまだ、ひとまずそれは継続すると。そうですね。だからそこで期限切れで終わりになっちゃうと、非常に重要な新スタート条約というのがですね、唯一の、もう唯一と言っていいぐらいの条約ですから、アメリカと
ロシアの間のですね、それを継続すると発表したわけですね。片っ端で戦争しながらですねそういうことをやるんですね実際びっくりしました。いいですか、うん、はい、ありがとうございました。覚えて、ここに何かありませんか。はい、どうぞ。いいですか。今のロシアが、ロシアね、ロシアが核を使おうかというふうなことになってるじゃないですか、うん、もしそれが実現した場合、実現した場合、実現というか核を本当に使った場合、使った場合、はいはい、どういうふうなこう世界的なそのいろんな国がどういうふうな制裁っていうかそういうことをやるのかなっていう。いや、それはね、その制裁は凄まじいことになるだろうとは思うんですけどね。まあ、僕はまあプーチンさんといえどもね、核は使い切れないんじゃないかなと思ってますよね。もし使って世界の制裁を受けた場合ですね、ロシアはどうでしょうかね。その後国として成り立ちますかね。とことんやられるんじゃないかなと思いますけどね、経済的にもですね。どこも期待したいですね。殺していくわけでしょ。そういう道は選ばないんじゃないかなと僕は思ってるんですけども、お二人の専門家が今日は参加していただいたんで見てみましょうか。はい、よろしくお願いします。鈴木先生はロシアのプーチンさんは核を使うこともありうるかなっていうようなところなんですかね。いやー、使ってほしくないので友達と同じ意見ですけどこれ分かんないですよね。やっぱり何が起こるか分かんないので、私が一番恐れてるのは誤解に基づく核兵器使用、誤解ですか、ミスコミュニケーションとか緊張が高まってきた時には少しの動きでも核兵器をスイッチをしてしまうような状況になってしまう恐れがあるので、一番可能性としてはですね、ミスとか事故とかそういうことで使われてしまった場合どうするかっていう、そのためにも今おっしゃったみたいに米ロが話し合ってるのは悪いことではないと思います。ありがとうございます。私はまあ国際法を専門にしてますんで、その観点でお話をすると、先ほどその友永先生がその賢人会議 この論点表を見ながらですね、その核兵器の使用が国際人道法に適合する可能性はあるのか、まずこれが理解できないということと、こういうことが可能なのかっていう、まあ、非常にそこは実は本質をついたご指摘だと思いながら私お話を伺ってました。それで、そもそも今回のウクライナ侵略について、なぜ、プーチンさんがですね、戦争とか言わないかっていうと、特別軍事作戦って言葉を使ってるんですよね。それなぜかっていうと、国際法で一般的には武力行使は違法化されてるからなんですね。でその規範があるんで、それにあからさまに挑戦する形では武力行使をするとは言えないんです。そうすると今友永先生おっしゃったように制裁されてしまいます。まあ、できるかどうかは別として批判されることは間違いないです。まあ、実際今国連決議出てるんで批判されてます。で同じように核兵器の使用についても同じことが言えて、核兵器の使用については制約するルールがあるんですね。国際人道法っていうんですけど、その人道法に従った使用が可能なのかどうかっていうのはすごく難しい問題で、で一般的にはそれは無理だろうっていうふうに言われている。これは ICJ の勧告的意見でもそう言ってまして、で実は意外かもしれないんですけど、アメリカもロシアもですね同じ立場なんです。アメリカもロシアも人道法を無視した核兵器の使い方しないって言ってるんですね。でそう考えると人道法を無視するような使い方はしないと思います。かつ政治的な意味で使うことが難しいんじゃないか。でそうなると、じゃあどういうケースが考えられるかというと、今鈴木先生がおっしゃったような、やっぱり誤算が一番怖いと思うんですね。本当にそれがミスカリキュレーションが一番怖いと、そういうことをさせないためにもですね、本当にミスカリキュレーションに追い込むような形にならないような国際環境づくりっていうのは大事なのかなと、こんなふうに思いながら状況を見てます。以上です。はい、非常に我々には分かりやすいお話でした今のはですね。
まあ、今戦争が現に戦争と呼ばない戦争が現に進行しているわけですけども、ミスカルキュレーションというか、あのミステイクが起こるのもその戦争のプロセスで起こってくる可能性が高いですよね。そうなるとこのロシアとウクライナにはうまく戦争をやってもらって感じですよね疑心暗鬼で、ミスが起こりそうなことは極力避けていくと思いますね。まあ正々堂々と正面から戦争してもらうとかですね、なんかあの変な話ですけども正々堂々から戦争ってあるのかっていう感じもしますけども、はい、他に何かご意見ないですかね。この賢人会議に関してはこういう賢人会議を日本政府が主催してやってるっていうのは、今少し中身をご理解された上で何かご意見ないでしょうかね。日本政府はもう少し国民の方に向いて何かやってほしいと思ってますね。そういうのでもいいんですけども、はい、今手挙げられたのは川内、今友永先生がおっしゃった方向とちょっと違うんですが、ちょっと元に戻りますが、今ミスカルキュレーションという話が出たので、ということはどういうことかっていうと、追い込まないということだろうと思いますね。じゃあ追い込まないとなると、じゃあそのまあ一定ね、ロシアが分取ったところをね渡しちゃって、引き上げたらどうっていう話になっちゃうかもしれないんだけど、でそれをそのみんながそういうふうに納得するのかなということになりますよね。だから、まあ、そういう問題があるのかなと。ウクライナの側が今までにロシアが占領した、うん、あるいは占拠したところをもう諦めて、ここで停戦しましょうと言ってもらえるとなんか良さそうな感じはするんだけど停戦に関してだけはね、いやそれをね、要するに国際社会の要するに規範としてね許せるかということです。これは武力で取ったんだろうと。おっしゃる通りです、うん、それを許せるか、ね、許せるか、それは今後も起こるよってことになる。それはあの今の4州ですかね、以外にあのクリミア半島の併合というのもありましたよね。そこですか。ああいうのを黙認しているというので今回の誘発したという人もいますよね。いろんな見方があるんだろうと思うんですけどもね。しかし延々とこの戦争が続いてですよ、消耗戦になってウクライナの国民の命がずっと失われていくときですね、もう背に腹は変えられんような状況がですねウクライナにも生まれてくるんじゃないかなと僕は思うんですよね。それを顧みずにやるのがテロですよね。そうだからゼレンスキーさんももう非常に厳しい判断をね、強いられる時期がね、ロシアも弱い弱いって言われながらも相当強いですよね。そうそうですよ、今の状況を見てるとですね。核兵器の使用はミスカルキュレーションというところが唯一のなんて言いますかね、シナリオでしょうかね。他には積極的に使うというのはないですかね。それは多分ね、責任者が要するに公共ということを忘れて自分の利益に走った時に使うと思いますね。だからそういう危険はあるということでしょうか。今のはプーチンさんが使う可能性があるということですか。そういうことでしょうね。公共ということよりも自分の立場とか利益とかね、そういうのを優先した時には使えるんじゃないかな。先ほどの核兵器使用上の人道上のいろんなあの制約とかいろんなものはある意味ではそれをクリアするということは核兵器使用の免許証をくれるということですかね。どうなんですかね。あの話せば長くなっちゃう。これあのシンプルにあの法的な観点だけで申し上げますと、友野先生実は本質ついたことをおっしゃっててですね、戦争するなら
正しく正々堂々とやってくださいっておっしゃってたんですけど、少なくとも法的にはそういうことなんです。で、まず武力行使は原則としてやっちゃいけないんですね。だけど自衛の場合は例外的にやっていいんです。で、自衛でやる武力行使も無制限じゃありません。その場合正々堂々とやってください、こういう話なんです。あとは事実の話で、疲れてやめていくっていう、もしくは話し合いでやめていく、もしくは、まあ、何らかの解決を見つけてやめていく、そこはあの法は関知しないんですけど、法的にはまず その枠組みだけ決めてるんですね。だから逆に言うと、核兵器使うんであるのは法に従って使ってくださいっていうのが国際法の立場なんですね。ただそれは難しいはずですよっていうのが ICJ の勧告的意見の一般的な立場で、おそらく多くの専門家もそういうふうに考えてる。だからなかなか使うのが難しいっていう、こういうことなんじゃないですか。事実上は使えない兵器になってるってことですね。はい、山川先生、平和教育をずっとやってきておられる立場からどうですか、この戦争に関する、あるいは核兵器を使用する場面に関するいろんな国際法の取り決めみたいなものを今少し説明いただいたんですけども、いや、あの核使用の可能性があるのはその誤認による場合っていうのが考えられるって先ほどから出てますけど、あわや核戦争になるかもしれないと思う、これまでの何か出来事があれば、その実例を専門家の方に聞きたいし、あ、そうですか、うん、それが なんでストップできたのかっていうのが今後の参考にならないのかっていうのを、それは大事なご指摘ですね。それは鈴木先生がいくつも知っとられるんですか。いや、一番皆さんご存知なのはキューバ危機だと思いますね。でキューバ危機の経験、まあ、最近またあの新しい文書が出てきたりインタビューされたりした本が出てるんですけど、それによると一言で言えば偶然止まったと、意図的に止まったわけではない、ラッキーだったという。でその時の教訓がやっぱし、常にどんな状況でも核兵器持ってる国とはコミュニケーション取らなきゃいけない、要するに相手の考えとか分かんないので、一言で言えばキューバはもう使い切れたんですよね、もしアメリカが攻めてきたら。それロシアは知らなかった、ソ連が知らなかった。キューバは使う気でいた。でそういうことをアメリカは知らなかったとかですね、いろいろ知らなきゃいけことを積み重なったんだけども、結果的に使わなかったのは、まあ、ラッキーだったという、そういう結論なんで、やっぱりコミュニケーションは絶対必要ですよっていうのが、まあ、その本の結論なんですね。はい、山川先生よろしいでしょうか。はい、どうぞ。核を保有するというその政策を続けていくにはですね、相当のお金がいるんじゃないかって知ろうと思うんですけども、それが重荷になってその核を手放していくというか、それ使える状態にあるのをずっと更新し続けないで、もうそのままダメにしていくというふうになればいいなと思うんですけど、めちゃくちゃその管理とかそれが高くなってくれればいいなと思いますけどね、その辺はどうなんでしょうか。これはもうすでにめちゃくちゃ高いんでしょうけど。でも北朝鮮もね持ってますしね。持ってるよね。北朝鮮はなんであんなふうに持つんですかね。どこからかお金を得てるんですかね。いやー、市民のことを無視してるからじゃないですかね。市民使うの使わないで、はい、あと核兵器についてはもうあの逆の議論もありましてですね、通常兵器で膨大な軍隊を抱えて、で多くの兵器を維持するよりもですね、安い象徴的に強い兵器を持つことによって安上がりに上げる、貧者の兵器ってやつですね、はい、ちょっとなかなか理解しがたいかもしれないんで、そういう議論もあります。実際そうなんですか、現実問題として。まあ、ちょっとデータ取ってみないとあれですけれども、まあ、一般論としてはあるかもしれないですね。一般論としてはあり、はい、まあ、あの今あの NGO のあるグループが盛んにやってるのは、まあ、核を作ってる国々に対するですね、投資ですね、銀行投資、
金融投資、うんうん、ここを細めていこうと、うんうん、で多くの銀行に圧力をかけてですね、これ以上投資はもうしませんよという銀行が次々出てきてるのは事実ですよね。だからじゃあ水道の蛇口じゃないけどそれを締めていくようなですねことを やっていくグループもいますね、 NGO にね。他にあとお一人ぐらい何かありませんか。今日はこれまでの講話の中で一番最高のレベルの核問題の議論したわけですけども、まあしかし現実にロシアのウクライナ侵攻がもう2年目に入ってですね、なかなか今からピークかなという感じですけども、延々と続きそうな気がするんですよね僕はねこれがもう最大の問題ですね、世界にとってはですね。でだからこの国際賢人会議が2026年までのメッセージを出したわけですけども、こんな悠長なことを言うとられるんじゃないかなと思うんですよこの前の G7 でもね、考えは賛成ですけども、どうやってですね実際に、ロシアをですね引かせるかということをぜひ世界の何て言いますか政治家というか、英語で言うとステイツマンですね、僕のイメージとしては昔のチャーチルとか第二次大戦の時のチャーチルとかですね、ローズベルトとかですね、ああいうレベルの人たちが知恵を絞ってくれた方がいいんじゃないかなと思うんですよね。そういうことを申し上げて今日は、私の第9回であと1回済ませれば解放されますのでもう1回ありますので、ただしこれは今年私どもが11月にアメリカに行って少しまだ被爆者も核廃絶運動ができるよということを示しに行こうかと思ってるんですけども、その計画のお話になりますので、ちょっと今までとは違うあれになりますが、よろしくお願いします。それでは今日はこれで終了とさせていただきます。ありがとうございました。